えい、お久しぶりのお魚クイズが来たよ。ルンルンじゃないですか。ルンルン、これわかるかな、あなた。何これ、みんなわかるよね、これ。先生どうですか。これはね、えれ平たいよね、この魚。かわいい顔してんだよな。ヒントはね、背びれをちょっと広げるとわかるかもしれない。あ、なんだこれ。箱でわからんの。わからん。俺、お前のお魚クイズで出しとるぞ。いつの話あんた。なんかあれだよね、ヒイラギみたいな口しとるな。あ、それなんか気づかん。俺と昔撮った動画でさ、ヒイラギみたいな口しとるよねって言って。あ、全然覚えてない。なんだそれ。赤マンボウ目の魚です。へぇ、じゃねえし、先生。うるせぇな、よう喋る男だな、まあ、お前はね、これを見て昔ディスカスに似てるネトロに飛んだって。わからん、何年前の話しとる。それ一応もう2年以上前です。正解は、お、アジ。お、惜しい、めっちゃ惜しい。味系だよね。味はつくんだ。味がつくと思う。味はつく。何味か。何。正解。ギブ。言ってそういう時は何ていうの、参りましたっていうの。参りました。はい、わかりました。臭味です。臭い。臭いと思い出したろう。っていう風にうちはこれ知ってたんですよ、僕。知ってたの？知ってました。た。いや、知ってなかったら味って言ってくる。あ、そうだな、知ってたんだ。知ってたのか。だ。忘れとると思ってました。いや、わかるよ。余裕っす。余裕っす。じゃあ、これはね、あの、お刺身になるんで。本当っすか。なるだ。姿作りでもどうだ。ああ、姿作りいいっすね。これ姿いいだろう。美味しいんすか、草味って。食べたことねえって、こんなのめったに取れんだろう。へぇー。2匹お前におすそ分け。あ、開けてくださいね。半分ずっこだ。姿作りで食べてみようかな。食べてみてくださいね。じゃあ、いつもね。いつもね。あげて。ってことでね、またくれよ。はい、改めまして、本日の食材がこちら。草味っていうことでね、変な魚おじさんがドヤ顔で持ってきましたね。残念ながらこれ見たことはあるんですよ。でも実際食べるのはね、初めてでめちゃくちゃ楽しみなんです。変な魚おじさん、ありがとうございます。で、ちょっとこの草味について調べてみたら、一応味は美味しいけどそんなに取れないので流通はしないらしいですね。で、なんで草味っていうかというと、なんか体全体が草色を帯びてるためって書いてあります。どこがっていう。で、珍魚中の珍魚、取れても利用されないか市場で安く売られると、それなりに美味しいので取れたらぜひ利用してほしいと書いてあります。旬は全く不明。鱗は非常に弱くて皮はやや厚い、骨は柔らかいですって。で、透明感のある白身で、あんまり繊維質じゃない、やや水っぽくて熱を通しても固く締まらないと。なるほどね。で、これ面白いのが、アジってつくんですけど、赤マンボウ目の草アジ科なんですよ。で、みんなが知ってるアジとはまた全然違う種類なんですよ。みんな覚えておいてほしいんだけど、だいたいアジっていうのはね、ここにゼイゴっていうね、トゲトゲがついてるんですよ。そのゼイゴがあるかないかっていうのがアジの印なんですけど、この草アジっていうのはアジってついてるんですけど、ゼイゴないです。なぜなら赤マンボウ科の魚だから。というわけで、今日はこちらの草味、まあ、この一匹ちっちゃい方は姿作りにします。こっちの大きい方はね、火を通して食べたいですね。火を通した料理か。唐揚げ、煮付け、塩焼き、どれにしようかな。どれにしようかな。天の神様の煮付け。煮付けでいきます。煮付け姿作り作っていきたいと思います。じゃあまずは煮付けから作っていきます。まずは鱗を取ります。鱗は図鑑に書いてあった通りね、簡単に取れます。てか、ほとんどついてないですね。多分水揚げされた時に同時に落ちちゃうんでしょうね。はい、そうしたら、この魚頭ちっちゃいんで、頭切り落としちゃいますね。その方が食べやすいんでね。頭切っちゃって、内臓を出します。あー、油はないな、これ。これ、浮き袋なのかな？あ、浮き袋だ。で、浮き袋の下に、まあ、血合い。まあ、僕いつもこれ血合い血合いって言ってるんですけど、これ腎臓です。まあ、でも一般的にはこれ血合いって言うんで、血合いっていう風に言いますね。で、綺麗に落ちましたら、この綺麗なヒレも邪魔ですので、取っちゃいます。上と下にもこういう風にありますんで、下も切ります。で、尻尾も落としちゃいます。で、バッテン。はい、これで仕込みの完成。では煮付けていきますね。お鍋にお酒。で、みりん。で、アルコールを飛ばします。はい、アルコールが飛びましたら、そこに生姜。で、魚を加えます。で、そこにお砂糖を少し。
で、お醤油も加えていきます。で、落とし蓋をして、蓋を開けたまま10分ほどコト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 煮込んだら完成。そしたら次は姿作り用をおろしていきます。まずは鱗をきれいに落としていきます。このヒレも今日はうまく使いたいな。よし、鱗は取れました。そしたらエラを抜いて内臓を取り出していきます。うわ、すごい、まだね、エラが真っ赤っか。エラが真っ赤っかってことは鮮度がいいってことです。で、次は内臓を取り出しちゃいます。ここから割っちゃいます。はいはい、そうしましたら頭ついたまま3枚に下ろしていきます。まずここに包丁を入れて、で、ここで背骨は切り落としません。で、こっち側もこうやって入れます。で、姿作りにするときにここのラインをきれいに残したいんで、ガイドライン慎重にきれいに一立ちで入れます。こういう感じですね。で、ここから徐々に徐々に3枚に下ろしていきます。こういう感じですね。そしたらここで腹骨を落とします。で、反転させて下の部分もここのラインきれいに残したいので、できるだけ一立ちでぐーっといきます。で、徐々に包丁入れます。はい、こんな感じ。身はこんな感じですね。やっぱり水っぽいっていう書いてあっただけあって、そんな感じはします。はい、じゃあ反対側もおろしていきます。反対側おろすときはこういうふうにまな板の角っこ使うとおろしやすい。こういうふうに頭を下に下げることによって胴体がピンとなるんですよ。で、同じようにおろしていきます。ひと立ちで、こっちもきれいにラインを残します。そうしたら土台を作ります。このヒレをピーンと立てたいので、そういう時はヒレのここ一番最初のここに爪楊枝を刺すと立つんですよ。下からブスッと入れてこう斜めに楊枝を入れてあげると、ほらこういう風に、すごいでしょう、固定されるんですよ。あ、でも下、まあ、でも下はこうベターっとなっちゃうんで、下はあえて立てません。で、尻尾から楊枝を刺して頭に刺します。はい、これで姿作りの土台の完成。まずは腹骨をすきます。ちょっと待て、めちゃくちゃ身が柔らけえぞこれ。たるんたるんだ。骨がここ 1,2,3 本ぐらいしか入ってない。これは抜いちゃえばいけるな。あー、で、骨がねちっちゃいですね。骨取らなくてもそんな気にならないんじゃないかっていうぐらいちっちゃい骨が5本ほど入ってました。半分に割っちゃいます。はい、じゃあ皮引いていきます。身やわけえ。はい、このように皮が引けました。こうやって腹側の皮目だけ見ると本当アジみたい。ほら、ギンギンもつくし。そうしましたらお久しぶりに登場、このつまつきマシーンで大根のつまを作っていきます。姿作りにはたくさんつまが必要なんでね、いきます。はい、つまができました。よし、そしたらこちらの中ぐらいの船盛りに今日は盛り付けていきたいと思います。まずは先ほど作った草味の土台、大根に刺して、で、尻尾と頭に刺します。こんな感じですね。で、それを乗っけます。空中に浮かす感じで、もうちょっとこここう開けたいんで、裏から楊枝を入れてこういう風に固定します。ほら、こうかっこよくなったでしょう。で、そしたら次は、つまを敷いていきます。つまはできるだけ器からはみ出ないように敷いていきます。はい、こんな感じですね。そしたらそこに大葉を敷きます。で、ここにお刺身を切って盛り付けていきます。
はい、じゃあ完成いただきます。よっしゃ、食べていこう。こちらが草味の煮付け。美味しそうな匂いしてます。で、こちらが草味のお刺身。しかも今日は変な魚おじさん指定通り姿作りで作っていました。お刺身からいただきたいと思います。こっちが腹、こっちが背。じゃあまずは背の方からいただきます。醤油につけて、あ、油が全然浮かないですね。で、わさびをちょっとつけていただきます。とんでもなく柔らかいです。で、味はね、美味しいです。しっかり旨味がある。で、臭みは全然ないんですね。これは多分ね、変な魚おじさんが取れてすぐ持ってきてくれたから、こんだけ臭みがなくて美味しいんだと思う。これだけ柔らかい魚は鮮度の落ちるのかなり早いと思う。次はこちら、鬼つけ食べていきたいと思います。さあ、火を通したらどう化けるか。じゃあ、ここの背中の美味しいところをいただきます。うまー。あ、美味しいけどパサパサしとんな。俺は刺身の方が好きかな。あ、最初口の中に入れた時はすげえうまいと思ったんだけど、食べてるうちに、あ、そんなかなって思っちゃう。熱を通した方がうまみが少ないぞ。で、この密室的にね、煮付けには向いてないかな。塩焼きだったら美味しかったのかもな。はい、ということで今日はこちらの草味の姿作りと煮付けときましたら、お飲み物こちらでやっていきたいと思います。せーの、でん、あ、銀色のやつ。深夜なんでね、ボリューム控えめで銀色のやついきたいと思います。ちなみに銀色のやつ本日7本目でございます。ありがとうございます。空原も出ますわ。はい、ということで、9対1ですね。いただきます。この服何気気に入ってます。それじゃっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで、今日は変な魚おじさんからいただいた草味という魚を食べていましたけども、変わった魚でしたね。あの魚はあのぐらいの大きさが最大級のサイズだし、あれ以上は大きくならないみたい。愛知県ではそんなに取れない魚らしいので、今日もとってもいい経験ができました。久しぶりに姿作り作ってみたんですけど、映えるね。また姿作り見たいなって方は、これを、これを、これを、お願いします。ということで、今日はご視聴ありがとうございました。バイバイ。